はい、こんばんは、しゅうです。今日はですね、麻布十番に来ています。麻布十番に何しに来たのかというと、おお、なんか花がいっぱいあるんで、ありますね。あ、これ全然映んないや。お、なんでこんな宣伝しに来たかというと、ちょっと友達に会いに来ました。紹介しましょう。どうも。ビジュアル系ソロアーティスト、平良義隆です。今日は、笑えばいいんですかね、はい、笑えば、はいはい、幼馴染のラーメン屋に来ております。セイ君、セイ君とね、お互いもお世話になってますね。そうですね、お互いの時もなんかちょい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 ね、あんまり役立ってますドリンク配ってくれたりね、はい、やってくれる、というわけで今日はね、シロアンド平良で、ラーメン食べようかと。ラーメン食べようかと。なりました。タラさん、はい、今日これは別歌 TV なんですよ。はいはい。別冊歌会 TV ってことは、うん、要はツアーの宣伝をしてくれってことなんですよ。ああ、なるほど。安そうな顔しないですこれ。ツアーね。ツアー。ツアー。はい。はい、もうね、タラ吉高の、青葉赤番がです、ね。話長す。リリースになります。平良義隆のホームページや、ネットもしくはライブ会場で、販売しておりますので、はい、ぜひ購入ください。いつ、ね、4月の末から出るんだ、はい、もういいですかこれ、はい、まあ今日もやります。うわうわうわ、やる気な、ぜひ来てください。本当ですよ。平良のホームページ平良義隆.com からチケットは買ってください。予約でしょ、はい、それはそうでしょ、タレ君のファンは、はい、ね、お願いします、はい、じゃあそんな感じで、はい、5月15日と日付だけ言ってもらえると、うん、5月15日は名古屋、5月16日は大阪、そして5月29日渋谷です。そして追加で5月23日地元福岡でやります。ぜひどしどし遊びに来てもらえたらいいと思ってますね、はい、チケットは、はい、平良義隆ホームページから買ってくれと。ぜひ僕の方から買ってください。他のアーティストから買わないでくれぐれも使用から買わないで、はい、そんな感じです、はい、じゃあ平良さん、よろしくお願いいたします。お願いします。何食べるの？行きます。行きましょう。はい。